エモヤンの人生ふらりつまみ食い。今日は、ランチは、行きつけの玉屋さんです。行きつけの玉屋さんです。もともとは串揚げが美味しいんですけど、ここは魚も美味しい、お昼は素晴らしい、ランチです。安くて量が多くて、必ずお魚とかいろんなものがついてびっくりするような値段ですけど、安くて美味しい。では行きます。店内が混んでまして、いつもまかない膳というのを頼むんですけど、今日のまかない膳は何ちゅうの。グラタンセット、お昼はね、これ皆さん見たらびっくりしますけど、いっぱい出てきますから、後ほど見てください。今日は、まかない膳にしてます。これがまかない膳です。まかない膳、これ見てください。これ鮭、紅鮭、刺身、シューマイ、生卵、このものとご飯も美味しいです。私はこの生卵をかけるのが大好きなので、夜もね美味しいです。夜もとたまに来ますけど、串揚げとかね、天ぷらとかね、もちろんお酒もいっぱいありますしね、メニューも山ほどありますしね、この辺ではもう隠れた名店でございます。こういうのがあります。こちらご覧いただくとぜひ、すぐ分かりますから、場所で言うとね、お堀屋さんの近くに。では生卵です。あんまり大きい声で喋れないので字幕で入れます。伝わりますか、美味しさ。うまい。出てきたら、ほら、いいって。ありがとうございます。